結婚して妻が太った。その原因がご主人あなただったらどうします？それではご夫婦をご紹介しましょう。横浜から来てくださいました大垣夫妻です。奥さんの後輩の彼氏、その友人が旦那さん。初めて出会った時に奥さんが一目惚れ、以降4年の交際を経て見事ゴールイン。しかし結婚生活も4年が経った今、お互いの不満が山積みとか。結婚当初に比べて実に20キロも太ったという奥さんに、旦那さんは目も合わせたくないと言います。また犬、ウサギ、ニワトリ、メジロとたくさんのペットと共に暮らすお二人だけに、ペットをめぐる喧嘩も絶えません。鳥は何羽ぐらい？今減ったから20羽ぐらいかね。はい、それではご主人からご不満をぶつけてください、ね、奥様にどうぞ。朝がね、ほんとだらしないですよ、こいつ。ほんとね、自分が結局6時半に仕事行くから、朝もっと早く起きて弁当と、ね、朝ごはんを作って行ってらっしゃいと言われへんのかと言いたい。あんたがおしっこをちゃんと夜中できれば朝早く起きれるんじゃない？それは関係ないやろ、別に。そうでしょ。それはな、2回とかおしっこを起きるたんびにトイレを教えてあげなきゃいけないから、遅くまで起きてるから朝起きれない。それはお前理由があるわけだよ、いろいろと。トイレどこ？トイレを間違えていっちゃうんですよ。おいくつなんですか？牧長さん。いや、言わなければトイレじゃないところでしちゃうんですよ。例えばまずお風呂場、うん、それから冷蔵庫開けて流し。なんだ、子供にまで言われてんじゃないのよ。ダメ。子供にもお父さんこっちだよトイレとか。ほんでまたトイレから、トイレ行けてもまた違うとこで寝ちゃうじゃない。玄関で、おとといも玄関で寝てたじゃん。それは疲れるからだよ、疲れる。わかる？疲れてるの理由にならない、そんなの。だっての朝6時半に起きるやろ、それから鳥の餌やろ、全部餌して。そんなん自分が勝手に飼ってるんじゃん、鳥なんか。やめるやめるって全然やめないじゃん。犬の散歩やろ、犬の散歩やろ、それだけで何やかんやと1時間半かかるわけよ。当たり前じゃん。俺ら朝起きてな、ゴミ捨てて、自分の弁当作って、洗濯も干して。洗濯は干すんじゃないでしょ、かけるだけでしょ。やるんだよ、疲れるんだよ。ほんで帰ってきたらくしゃくしゃやから、お前見て、家の中しょうがないじゃん、子供がいるんだ。そんな俺が掃除機かけて全部ワックスかけてんだよ、毎日1年そう、いいじゃん、趣味だもん、あんた掃除趣味じゃん。しろよ、それぐらい。趣味じゃん、がこれぐらい溜まってるし。好きなんじゃん、掃除するのが。何が好き？よく言うじゃん、そうやって自分で、はい、ちょっと出かけて掃除しとくからって言ってんじゃん。それお前がせんからだよ。な、な、言うじゃん。恥ずかしいやろ、近所の人も。恥ずかしくないよ、全然。恥ずかしいやべ。恥ずかしくない。俺がおる時だけやんけ、掃除機の音してんの、ギャーってかけてるもん。何言ってんだよ。かけてます。かけてないよ。かけてる。だけどその後もまた散らかすのよ。何言ってんね。犬とかが、鳥とかが。そうでしょ。それはな、散らかすのはあれだって仕事や、餌食うんやからな。私は鳥は家の中は嫌なの。毛は飛ぶし、餌は飛ぶし、糞は飛ぶし。もう何でも買っちゃうのもね、来たものはね。本当？そーっとなんかケーキでも買って、今箱が可愛いんですよ、ペットショップの、うん、でパーって持って帰ってきて、お土産かなんかとゴソゴソとか、また生きてるよとか。開けたらウサギ、それで大きくならないからかなんか言って、ほんのこんな大きくなっちゃってるじゃん。人の友達とか来ててもほら、メジロの話こうこうとしたりしたり。楽しくないの。ご主人メジロ大好きなんだよね。メジロちゃん可愛くないんですよ。汚いの。可愛くないの。汚い色なんです。なんか、なんでも餌の餌とか大変でしょ、掃除。まあ、すごいお金かかる、ね、お金かかるの。米不足の時なんて、次このお米なくなったら何食べようかなとか思ってるのに、メジロは新米ですよ。新米のちゃんとすり絵が送られてきて、新米の匂いいいかな。ご主人はこう不満はないですか、奥さんに対して。いろいろ結局さっき言ったようにね、うん、まあ、朝起きない、うんうん、あとほら、もう一人、うん、子供欲しいって言ったけど、うん、ね、うん、あとまあ何年かすると、うん、これじゃあね、あら、この体じゃ。だってそうでしょ、いいムードにもろやかったでしょ、うん、夜いいムードだ、さあこれから言うときの腹見たらこんなの三段腹なんてないよ、失礼な、ビヨビヨ、よく言うよ。それでもうシャン、だからもともと旬なんだよ多分。いびき直せよお前、それと。ほんなんあんたが足短いのと一緒だよ。すごいいびきお前。ほんなん
ん体の構造上の問題じゃん。俺またトドのいびきかと思ったよ本当に。あんた足じゃ直しさよ。すごいいびき。うん。途中でいびきの痙攣見たら死ぬぞ。本当に死ぬぞ。だからもっと早く起こせよじゃん。だから10分か15分ずっと見てんのこう。あんただって歯ぎしりとかするよ。歯ぎしりとかしてます。キーキーかなんか最初何かと思っちゃったもん。キーキーかな半目で寝るのも子供と一緒だしね。もう国書さんハマってしまいましたけど立ち直れませんよ岩木さん。もう面白すぎますねこの夫婦は。ねこれだけは守ってや。な、うん、朝起きて、うん、な6時と6時に起きて、うん、弁当作って朝飯作って、うん、ゴミ出しして洗濯物干してくれ。何言ってんの。もうそれだけ頼むと朝ごはん作っても食べない時ある。どこでも多分、まあ、夜飲んでもおしっこすることはないわ。そんなことない。それは癖だもん。治らないよ。でも流しでされたらやっぱかなわないよ。してないよ流しなんかで。やだじゃん。そうなんかこんな足短いのよく届くなって思っちゃうんだけど。背伸びとかして多分やっちゃってるね。すごい。お前のお前逃げるよりかマシやけど別に。逃げろ？逃げろ。一回だけじゃんそんなの。じゃあお酒入ってたから。ギロ入って下からお腹がプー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 出てあとその犬。好きな犬がネギロ食べてるペチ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 。本当に一度でしょあんたの。何回もじゃんよく言うよ。それは飲みすぎてちょっとブッて出ただけだよ。何言っちゃってね。それは一回です。夫婦喧嘩多いご夫婦ペット飼うのはいいかもしれないですね。ほっとしましたね。なんかねほっとしますね。鈴木夫妻です。今の早いのがしゃあないべ。そんなこと言ったってこっちが早いんだもんしゃあないべよ。だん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 早くなってさ俺は出したくなくたってこっちが最初先に出ちゃうんだもん。散骨すり半でしょあんたなんていつも。何が散骨すり半よ。バカにしてんねんねんか少しお前。そうでしょ散骨すり半早漏でさ寝てればお前人の横側に今ケツドーンと向けてるしお前。それもモーション出ないのお前違うのそれ。やってくれっちゅうモーション出ないの違うのそれ。違うよ違うか。何したら何やろケツドーンって向けていいのかしたらあんて言ってかわいいケツだらプリントするケツだらいけるのでかいケツボーンって向けられてお前。東京にお住まいの榎本夫妻です。一緒に風呂入ってる時さ俺がさちょっとトリートメント貸してとか言ったらさこれ高いからダメって言ってさじゃあどうすんのって言ったら私のついてるやつ流した時に貸してあげるよ。そりゃねえんじゃねえのマジでなあ。お前さこうやってよリースやってんじゃん俺その下でこうやってんの、ね、会話によるコミュニケーション不足はベッドで解消できるうちはいいんですけどね。それではご夫婦をご紹介しましょう。埼玉から来てくださいました三田夫妻です。この若さにしてすでに結婚6年目。お子さんも実に3人。とっても賑やかで一見楽しげ。そんなご家庭ですが実際は問題だらけ。とにかく酒癖が悪く飲むと家に帰ってこないこともあるという旦那さんに奥さんは怒り心頭。お願いだからお酒をやめて。それが奥さんの切なる願いです。しょうがないじゃん。しょうがなくないよ。いやしょうがないんだよ。なんでしょうがないの。当たり前じゃん。当たり前じゃないよ。あんたがお酒さえ飲まなければ。お酒とかもね、そうだよ。普通は普通だったらね、うん、普通に飲んで気分だけ良くするだけなの。でもあんたの場合は違うの。調子に乗ってどんどん飲んで深酒するから悪いの。そうでしょ。うんそうだよ。どんどんお酒飲むから事故って、うん、それで借金もどんどん増えてくんでしょ、うん、全部あんたが悪いんじゃん、まあね、これから増やさなきゃいいんだろ。だって私してんじゃねえかよ。夜バイトしてんのなんで、まあ、それは俺がいけねえけどだから俺だってそれなりに頑張ってんだろ。頑張ってないよ。頑張ってるよ。お酒飲んだら次の日だって働かないじゃん。やっぱ私が毎日働いて私が働かなきゃ次の日のガソリン代もないくせになんで。俺がさ車運転しなくて飲み行きゃお前文句言わねえんか。そうだよ。だから帰りは飲んだらタクシー帰ってこいって言ってんじゃん。いや帰ってくるなって言うじゃんお前いつも。それは吐くからでしょ。あんたね逃げろだけじゃないんだよ。寝ながら痰も吐くし、それだけじゃないんだよ。はみ出しうんこもするし、それは全部あんたが悪いんですよ。後始末は全部私なんだよ。あんた全部始末しないじゃない。そういう始末が嫌だから、だからあんたは自分でやんなさいって言ってもやんないから飲むなっつってんでしょ。飲んでも帰ってくんなっつんでしょ。
いやだからこれからじゃあ俺がもしじゃあさ車なしで飲み行くとすんだろ、たらお前文句言わないんだな。そうだよ、連絡するやん。何回も何回も言ってんじゃんそれは。いいんだな、それは。でもあんたはそれで分かんないじゃん。いつもいつも朝帰り当たり前、2、3日帰ってこないのも当たり前、 1ヶ月に半分帰ってこないのも当たり前。私あんたと結婚したの絶対今日後悔してる。なんで？あんたの行動は変。俺？うん、変？例えば他に。だって子供にチンチンを立たせて口に含ませようとしたりとか。いやそれは冗談だろう。冗談じゃないよ絶対。シャレだよ、シャレじゃない。こないだだって交換条件でミルクを作ってあげる代わりに俺のを舐めろとか言ってたじゃん。うん、はっきり言ってね、みんなやってるよ。そやってないよ普通は。はっきり言ってやってるよ。おかしいよ、あんたがおかしいんだよ、頭がおかしいんだよ。歯磨きもしない、なんで？年に 3、4回ぐらいしかしないでしょ。だから量が真似して虫歯になるんだよ。うん、爪で歯垢も取るよね。俺多少だから歯磨きはしない。歯磨きめんどくせえよ、うがいなんかしてられっかよ。なんで？なんで？うがいすると虫歯にしみるんだよ。鼻の油も取るよね、こうやって。だから顔を洗わない。体も洗わないけどシャンプーもしないよね。いや俺シャンプーするよ。それはこういう風に出かけてくる時でしょ。いつも武将髭に鼻毛が生えてるくせに。いや、うん、それはね。それにさ、ついこの間、風呂にツナ缶置いてあったよね。ツナパン？ツナ？ツナパン？缶詰だけが食ったんだよ、食ったん。置いてあって、あ、中が空っぽで。だから風呂で食っちゃ悪いの。風呂で食っちゃいけないわけねえじゃん。なんで風呂で食うの？なんでツナ缶なんか手で食べんの？腹減ったから。ああいうのはで食べんじゃないの。なんで手でこうやって食べんの。別にいいじゃん。別に風呂で食ったら悪いわけねえだろ。よくないよ。なんでゴミ捨てないの。食べるんなら食べるでいいよ。なんで捨てないの。なんでそのまま置いてあるの。なんでめんどくさいの。じゃあ俺は自由与えられねえのかよ。私はちゃんと酒も飲むなっつってよ、貴様よ。貴様？貴様だよ、貴様。あんたが悪いんでしょ、全部。私はね、最初からあんたにお酒を飲むなっつってるわけじゃないよ。だいたい行動が変なんだよ、あんたは。お前はっきりと。だってそうじゃん。うん、ひどくないよ。はっきり言ってね、俺行動変だと思うんだけど。ひどくないよ。たくさんうんちした時はうんちを見てくれとか報告しに来るしさ。立派だった時だけじゃねえかよ。そんないつ言った。言ってたじゃねえかよ。洋式でもうんこ座りして、洋式の後ろの便座のところにうんこいっぱいくっつけるし。